2月16日金曜日のニュースな時間、江川さゆりがお伝えしています。それではこれまでに入っているニュースをラインナップでお伝えします。愛媛県内のニュースからです。ヘッドライン愛媛。コロナ5類移行後初めての開催です。伊予路に春を呼ぶと言われる椿祭りが松山市で始まり、初日から家内安全や商売繁盛を願う多くの参拝客でにぎわっています。椿祭りはあさってまで開かれます。伊予津彦命神社は45万人から50万人の人出を見込んでいます。インボイス制度導入を受けて県内で新たに1万人の申告者の増加が見込まれています。2023年分の確定申告が県内8カ所の税務署などで始まりました。所得税などの確定申告の受付は来月15日までです。先週1週間の県内の新型コロナの感染報告者数が発表されました。1定点医療機関あたり 18.13 人で、前の週よりも 3.2 人減っていますが、依然として高い水準が続いています。中村知事自らが出演です。県内の3つのスキー場を PR しようと、県がプロモーション動画を初めて制作しました。今後インバウンドの観光客向けに外国語バージョンも配信する予定です。ヘッドライン愛媛でした。